百州武道具店の動画。こんにちは、百州武道具店の動画です。やってますか、もう。今日はみんなが竹刀を早く振れない5つの理由についてお話しします。まあもちろんね、早く振ることよりもまっすぐ正しく振ることの方が大事なんだけど、特に中学生、高校生、または大人になってから再会した人、なんで周りの人みたいに早く振れないんだろうって悩んでないですか？まだまだパワーが足りないんだ。そういう人ほどアリ地獄にはまってます。実は竹刀を早く振れてる人っていうのは、腕のパワーだけじゃなくて全く違うところにコツがあるんです。今日の動画を見るだけで、あなたが竹刀を早く振れない5つの原因がわかります。そして直し方もやっていきます。そして最後の最後、5番目には竹刀をね、しならせるっていう概念についても簡単にお話しします。できるだけわかりやすく説明しますので、ぜひ聞いてください。1つ目の理由は、竹刀を振ってる本数が圧倒的に足りないってことですね。ちょっとこの話聞くと暗くなっちゃうかもしれないんだけど、この話を聞いたら、いきなりその日から素振りが速くなるっていう魔法の方法なんて存在しないんですよ。昔の僕がそうでした。素振りが下手だなと思ってた頃も、本を読んでね、先生の話を聞いただけで、実際は素振りを全然やらない。その時はいい話だなって思うんだけど、そこで終わっちゃいます。2、3日したらもう忘れちゃうのね。要するに、インプットばかりで、アウトプットが全然足りてない状態。素振りのやり方聞いたら、実際に振ってみる。毎日の素振りに落とし込むっていうのが一番大切です。その証拠に、まあ毎日ね、素振りライブっていうのやってます。朝6時半から夜は7時からずっと毎日やってるんだけど、それに参加してる子、めちゃくちゃ上手になってます。まあ5月の頭から始めたんだけど、この間まあ稽古再開して、先生にすごい褒められたって、このコロナの間に上手くなってるって。それは、毎日素振りを続けてるからなんです。振ってる本数、まずは本数で体を慣らさないといけない。いやいや、毎日の素振りなんて時間がない、忙しいんだからっていう人、そうでしょ？僕も昔はそのタイプでした。そういう人は環境を変えてください。僕の家では、宇賀家では、夜9時半になると Wi-Fi が強制的に切れるようにタイマーをつけました。そして朝みんなと6時半から素振りをやるために、夜のお酒もやめました。だって寝起きが全然違うんだから。そうやって環境を変えてみる。繰り返しますけども、早く振れるようになるためには、素振りをまずはたくさん振ってみること。振る量が増えるっていうことは、その中で試行錯誤が増えるんですよ。自分の素振りを見直せる。だから早く振れるようになっていくんです。理由の2つ目は、まあここからが実際の振り方なんだけど、竹刀を腕のパワーで振ろうとしてることなんです。なぜならば、腕の力で振ろうとすると悪い癖が全部出ちゃうからなんです。じゃあ具体的にどういう悪い癖が出るかっていうと、腕に力が入ると竹刀をこういう横から握るような、こういうドラえもんの手になっちゃうし、右手で引っ張り上げるような感じになるから真ん中はずれるし、最後のフィニッシュで手首が伸びないからどうしたって剣先が走らないし、冴えがないっていうことになります。これみんな腕の力で振ろうとしてるからなんです。みんなここで間違っちゃう。早く振れないのは僕に腕のパワーがないからだ。そう思って重たい木刀を買ってくる。竹刀に重りをつける。もちろんさ、ある程度パワーも必要なんだけど、それは正しい素振りが身についた上でのことなんだよね。それでもこの間違った素振りでもね、何百本何千本ってパワーでこう振ってたら、そのうち速くなるんじゃないのって思うかもしれないんだけど、これはね、残念ながら使う筋肉や動かし方が全然違うんですよ。だからもしかしたら悪い癖がつくだけに終わっちゃうかもしれないです。このパワーだけで振ろうとすると早く振れないっていうのは、やっぱりちょっとどっかで気がつかないといけないんですよね。重たい木刀を振るのと軽い竹刀を振るのは、また目的が違います。
重たい木刀を振るのはパワーをつけたいとき、軽いものを振るのはまっすぐ振れているかを確認するときなんです。重たいものと軽いもの、これ素振りをする目的が違うんだね。もしどっちかしかやってないよって人、重たいものしかやってないよ、軽いものしかやってないよって人は両方やってみてください。重たいものを正しく振れるようになったらもうこれ鬼に金棒ですよ。早く振れない3つ目の理由は、構えた時ね、振る前、構えた時にすでに力んでるからなんです。その理由は腕と肩に力が入ってるとどうしても早く振れないからなんです。構えた時にすでに力が入ってる、力んでる。こうなるとどうなるか、素振りをする前にすでに腕が棒になっちゃってるのね、肩に力が入っちゃってるのね、肘の向きが違っちゃってるのね、頭が前に出ちゃってんのね。そして体勢そのものも前かがみになってる。こんな力んだ状態で竹刀を早く振ることできますか？で、素振りをやる前からもうすでに力が入っちゃってるでしょ。よしやるぞって力まなくていいです。リラックス、リラックス、リラックスしてまずは構えてください。そっからスタートです。構えた時の力の抜き方なんだけど、これはまず1番目はどうしてもこの竹刀が最初重すぎる人ね、特に初心者の人は一回ちょっと置いて、手でいいです、手刀でいいです、手刀でこう刀の形作って構えてみてください。これでも力入ってるとしたらよっぽろだよ、よっぽろだよ。何も持たない軽い状態で構えを作ってみろ。ほら肩の力抜いて、はあ、リラックス、リラックス、ほらできた。肩の力を抜くですね、これはヨガの先生に教えてもらいました。一緒にやってみる。 1,2,3 のリズムで抜けます。まずは肩を耳に近づけます。 1、 そしてそのまま肩を後ろにやります。 2、 はい次 3 です。トンと下に下ろします。 3、 ほらもう一回いくよ。 1,2,3、ほらこれで肩の力抜けた。どう？リラックスできた？素振りをする前に力抜く、力抜く、リラックス。これが早く素振りをするたびにどうしても必要な構えなんです。振れない4番目の原因は、上半身の力だけで振ってるからなんです。その理由は、足もつけた方が早く振ることができるからなんです。これはね、意外に思うかもしれないんだけど、腕だけで振るよりも足もつけた方が早く振れるし、楽に振れるんです。早く振れない5番目の原因は、この竹刀のしなりを使ってないからです。これは難しい。しなりって何かっていうと、この硬い竹刀がぐにゃんって曲がることなんです。なんじゃそれ。この硬い竹刀をね、鞭のようにしならせて打つっていう、この感覚は僕も恥ずかしながら大人になってから勉強しました。はい、出ました、ババキンジ先生伝統の技術。これもちょっと破れてますけどね、これの100ページ101ページに詳しく書かれています。それでこの本によると、早く振るため、剣先を走らせるためには竹刀を鞭のように使う。鞭だよ、しならせるっていう風に書かれています。これどうやってこんな硬い竹刀をしならせるのか、これを説明するために、ちょっとこの竹刀じゃ分かりにくいんで、この竹一本だけ、このいつもの、ね、竹刀の4分の1、竹一本で説明させてください。そうするとびっくりするぐらいよく分かります。それでみんな知りたいのはやり方じゃない、やり方どうやってやるんだ。この本によると、左手の作用をうまく使って効果的に竹刀を上げる、その上げた勢いを生かしたまま振り下ろすっていう風に書かれてます。なんのこっちゃ。もちろん今の言葉一回聞いただけじゃわからないと思うし、その答えっていうのは自分で何問も振って見つけていくしかないんだけど、ヒントが書かれてて、そのもしね、この竹刀をしならせる、鞭のように使うことができたらどうなるかっていうと、その時はここの物打ちのところにうねりが発生するんだって。こういううねりがすごくない？少しだけやり方噛み砕きますね。さっきの説明だと大事なことが2つありました。1つ目は、左手の作用をうまく使って効果的に竹刀を上げるってこと。そしてもう1つは、その上げた勢いを生かしたまま振り下ろすってこと。ここをちょっと説明します。
これ普通に説明しようと思ったら丸々1本別の動画になっちゃうね。簡単に今日は話しますね。一つ目書かれていることは、左手の作用をうまく使って効果的に竹刀を上げるって書いてるんだけど、これどういうことかっていうと、右手で竹刀を引っ張り上げると動作って遅くなるってこと。1、2になっちゃう。1、2じゃなくて、左手を押し出す方が早いよ。左手を押し出す方が早いよ。こういうことを言ってます。そして2つ目のポイントですね。その上げた勢いを生かしたまま振り下ろすっていうのは、分かりやすく言うとどういうことかっていうと、左手を押し出して剣先を上げます。上げてるんだけど、この最高点、一番上がった時にはもう竹刀は下ろし始めてるんです。まだ剣先は上がろうとしてるのに、竹刀はもう手元では下ろそうとしてる力がかかるってこと。これを上げた勢いを生かしたまま振り下ろすって言います。難しすぎるわ。つまり剣先はまだ上がろう、振りかぶろうとしてるのに、手元ではもう振り下ろそうとしてるから、この2つを同時に行うから、竹刀の物打ちにうねりが発生するってことなんですよ。上がしならせる打ち方、下がしならせない右手で引っ張る打ち方です。詳しく見ていきます。まずは下側の悪い例、右手で引っ張り上げると、ほら、上で一番一回止めますね。ほら、竹刀がしなってないです。まっすぐなまま、そして振り下ろす。ちょっとつなげてみますね。上げて、そのまま下ろすだけと。これじゃ早く振れません。次は上側のしならせる方法。はい、ここで一回止める。ちょっと見えにくいですけども、竹刀が歪んで弓のようになっているのがわかります。つなげてみます。こんな感じです。いかがでした？この5番目、最後の竹刀を鞭のように使うっていうのは、めちゃくちゃレベルの高い話だったんですけど、以上が竹刀を早く振れない5つの理由になります。僕の動画ではこのように小さい階段を少しずつステップアップしていけるような動画を配信しています。今日もご覧いただいてありがとうございました。またいつかお会いできる日を。まだ当店の無料カタログを見たことがない人、防具を買う買わないなんて小さいことは関係ないです。ぜひご請求ください。新聞紙サイズのポスターみたいで、見てるだけでも楽しいですよ。説明欄にリンク貼っておきます。